F3 戦闘機開発ですが、完全国産の夢はまた次回に持ち越されましたが、ロッキード・マーティン社以外は全て日本企業になっています。F2 戦闘機開発の頃とは違っています。今回新たに2社加わり、開発が加速していきます。では詳しく見ていきますね。なんで、川崎重工業と NEC は入っていなかったのか？日本の弱い部分はやはりトータル技術がないことかな。どこまでの戦闘機になるのか楽しみです。2021年3月11日の報道によれば、航空自衛隊の F2 戦闘機の代替計画、いわゆる F3 次期戦闘機開発に関して、新たに川崎重工と NEC の2社が参画し、合計で8社の国内企業がこれを推進するという。これまで、この次期戦闘機開発に関しては、全体のプロジェクトを取りまとめる主管企業として三菱重工業が置かれ、その傘下に5社の国内企業が紐付けられている構造であった。その5社とは、機関部の製作を担当する IHI、 機体本体の製造を担当するスバル、ミッションコンピュータ開発を担当する三菱電機、レーダーセンサ類の担当の東芝と富士通だった。今回の報道により、機体の製造部分に川崎重工業がレーダーセンサ類の製造に NEC が加わることになり、名実ともに日本を代表する国内企業8社による開発体制が整った形だ。現行の F2 戦闘機自体は2035年前後での退役の開始が見込まれており、当然これを代替する次期戦闘機もそこまでの実用化が求められているが、国内企業だけでは残念ながら完成はおぼつかない。そのため、今回の開発を支援する海外の企業、具体的にはアメリカのボーイング社やロッキード・マーチン社、イギリスの BAE システムズ社への協力を打診しており、その支援が必須となる。こちらの選定に関しては、2020年末の段階で、ほぼロッキード・マーチン社に絞られた模様で、やはり、現在の第5世代戦闘機で世界をリードする技術、ノウハウからは、妥当な選択だと言えそうだ。ロッキード・マーチン社は、いわゆる第5世代戦闘機として、現在のアメリカ空軍の F-22 ラプターや西側諸国を中心に市場を独占している。F-35 ライトニング2を有する稀有な企業である。しかし、ロッキード・マーチン社自体の意向というよりも、アメリカ政府そのものが、そこで保有する先端の軍事航空技術をどこまで日本側に開示するのかが、最大の関心事となるだろう。というのも、現行の F2 戦闘機の開発に際して、戦闘機の構成要素として、最重要な機関部の国産化が不可能だった日本は、F-16 戦闘機を土台とした日米での協業で妥協を余儀なくされた経験ゆえだ。ここで日本は最終的な情報の開示を拒むアメリカ側に翻弄され、完成後の F2 戦闘機の仕様変更等における主導権を持てなかったばかりか、想像をはるかかに超過するコスト増に直面した。もともとF-15 イーグル戦闘機を補完する位置づけとして、性能に比して、
安価であったはずの F1-6000 闘機をベースにしたにもかかわらず、一機あたり約80億円想定だった費用は、優に120億円を超過してしまった。このコスト増は、限られた予算においてそのまま配備する機体数の減少に直結してしまい、 F2 戦闘機は141機の生産予定がわずか94機へと7割以下の数量となり、運用側の航空自衛隊の苦労は想像に難くない。次期戦闘機計画は開発の初期費用のみでもすでにおよそ5兆円とも試算されているが、この予算で生産される機体数は90機ほど止めされており、これ以上の減少が厳しいことは一目瞭然だろう。こうした費用面での有用性を高める方策の一つとして、政府与党の一部の議員らからは、日本のみならず、海外への輸出を前提とした開発を促す意見も出されているが、現実には乏しい案に思える。これまで輸出実績などない日本の戦闘機をわざわざ購入したいという奇特な国があるのかという点と、そもそもロッキード・マーチン社から技術支援を受ける点で独自の輸出判断は下せない可能性が高いからだ。挙げていけばキリがないほどにおびただしい問題点、課題点が浮上してくるが、F2 戦闘機の時点よりも明るい展望があるとするならば、実証実験機、心身の成果で、以下の点は、プラスの要素とも言える。まず、1点目は、機体そのもののステルス性能についてであり、実際の機体よりもはるかかに小型ではあるものの、材質や塗料等を含めて国産の技術での製造の目処がついている点は大きい。また、機関部も新進に搭載したものをベースに IHI 社と防衛装備庁が試行錯誤を重ね、すでに2018年に試作機として推力15トンを発揮する XF9 エンジンを完成させている点も明るい材料だろう。現在の F2 戦闘機は F16 をベースとしたために単発エンジン搭載機であり、最新鋭の F35 ライトニングにも同様であるが、本来広い領海を抱える。日本においては洋上でのリスクを鑑みて総発が望ましい。次期戦闘機は XF9 エンジンをベースとした総発エンジンになることが想定されているため、生存性という観点からは日本の国情に照らしてよりより方向に進むことを期待しても良さそうだ。ただ日本政府はロッキード・マーチン社を協業先に挙げつつ、イギリスの BAE システムズ社の参画にもにも含みを残しているようでもあり、ここで機関部を担うロールス・ロイス社の存在も気になる点だ。